皆さんこんにちは、ヨシカチャンネルです。こんにちは。今日はね、ここのとこちょっとバタバタしたでしょ、うん、忙しかったでしょ。したね、しましたね。なのでね、幸せな気持ちを味わうデザートを買いに行きたいと思います。大阪の池田、うん、まあ私勤めてましたけど、うん、その池田のね、さつき山のふもとにね、うん、新しいお店が夏にできたんだって。あ、さつき山、パリがすごい好きなんだって。その店主さんがパリが好きなんだって。もともと大阪の堀江にあってんて、堀江からさつき山のふもとに移転してきはって、うん、あ、そうなんや。うん、ね、店内もなんかパリを思わせるような家具とか、うん、あ、そうなん。うん、その洋菓子もなんか可愛らしいし、うん、いや行ってみたいここってもう一目で見つけた時に思って、うん、今日こそここへと思って。だからコーヒーいただいたやん。ああ、ほんまやね。じゃあコーヒーと、うん、デザート、うん、ね、ケーキね。洋菓子屋さんやから幸せになりましょう。今幸せちゃうの。ヨシカちゃんの気分が上がることって何？うん、気分上がること、うん、音楽聴いたり、好きな音楽でもすごい気分上がるやん、うん、それとかやっぱり映画やね、うん、映画でいい映画に当たったりとか、見たいドラマとかね、そういうので気分上がるよ、うん、もちろん美味しいもの食べた時も。ドラマでも全然見てないんちゃう？録画してる。見る時間がないから全然見てないよね。撮ってんね。録画してるのがあるっていうのでもちょっと気分上がる。ああ、もう楽しみ、早く見たい。うん、見ようと思えば見れるっていう、うん、私ね、もちろん好きな音楽を自分で直接かけるのも好きなんやけど、ラジオね、うん、FM 心やけど、FM 心をかけてて、うん、自然に自分の好きな曲がファーってかかった瞬間が好き。ヨシカちゃん、よう家でね、うん、料理しながら聴いてるよね。うん、そのね、自分でかけ、あえてかけるのもいいんやけど、その時、なんていうの、自分の好きな曲がもうラジオで自然に流れる時の あの瞬間もたまらへんわ。そういうのありませんか？スムコは聞いてくれへんなと思ったり。僕のテンションはね、うん、わかんのはね、うん、次に欲しいもんが見つかった時。それって最近1分間で滝汗が出るっていう、やってんのね。2人でやってるんです。2人でやってる。全然滝汗出えへんけど、全然出へんね。全然疲れへんから、うん、2回、うん、2セットやるんでね。2セットやってるけどね。あともう種類違うね、うん、あのね、これもね、 TikTok でやってはってんけどね、うん、こうやってしゃがんだ時にこうやってジャンプっていうやつをね、うん、10回やってるんですよ。そうそうそう、スクワットで深く沈み込んでからジャンプ、うん、しんどいよね、あれ。あれめっちゃしんどい、うん、あれ10回を2セットやったら、うん、最後の10回目のジャンプの降りた時にもうヘロヘロなってる。わ、うんうん、かる。自分の体重の重たさにショックを受けます。 TikTok The clock keeps ticking Don't know what I should dodoI wish you would be right here with me. ここ道やったっけ？細いんじゃん。なんもうこう行って、ここないの、まっすぐ。あっこに曲がる道やったっけ？ここしかない。こう行って、でもここから行ったら見えないやん。いや、行かれん、行かれん。しかもこれ絶対分かれへんとこにあるね。こんなとこ道あるわ。はい、今日はロックしましたよ。はい、ありがとうございます。いやー、嬉しい。はい、ブーケさん、かわいい扉ですね。うわー、かわいい。はい、こんにちは。うわ、かわいい。3番でよかったんですかね、駐車場。かわいい。すごい。かわいい。すごいね。シュケットっていうのはどんな場所なんですか？生地を召し上がっていただくフランス定番のやつになります。シュークリームの皮みたいな生地に
じゃあこれを。これちゃう？それ何？何を食べたい？じゃあこれにする？うん。でこれ一個買って。うん。すいません。決まりました。サントノーレを2つと、はい、レモンのタルトが1つとアプリコットのピスタチオのタルトと、はい、あとシュケット1つ。はい。はい。ありがとうございます。お一人でされてるんですか？はい。ここの坂上がっていったらどこに行くんですか？ここ登って階段登ったらさつき山動物園の方に。あ、今はちょっと寒いですけどソフトクリームとか持って行ってもらえればなと思って。ああそうなんや。見つけさせてもらった時、ああ行きたいと思って。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。いやーかわいいお店でしたね。いただいたコーヒー入れます。私は両方山って読むかな、こういうことね。太郎山ブレンド。もう色が違う。ちょっと蒸した方がめっちゃいい香り。シェアしましょう。見た目もね、なんか食べるのもったいないなって思うんですけど、これサントノレ、フランス菓子だから、フランス菓子のケーキ屋さんなのね。これレモンケーキ、レモンタルトだった。レモンタルト、レモンタルト、うん、この生地を楽しむもんなんですって。あのシュークリームの皮に砂糖を振って生地を楽しむものっていうか、まずね、まずじゃこのコーヒーですよ。そうね、コーヒーね、うん、コーヒーちょっといただいてみます。太郎山ブレンドね、日本山ブレンド。あー、ま、美味しい。爽やか。私の美味しいわ。これってさ、これからこうやって食べたら、ね、取ったらいいんちゃう？かわいい。いきます。おいしい。ハイパーマカリンだ。めっちゃおいしい。楽しみだな。シュークリーム好きの僕には最高です、ね、これ。じゃあ私もこれレモンタルトいきます。上からいくよ。うん、いやすごっ、うん、メレンゲでシュシュシュってやって炎で、あ、焼いてんの。おーおーおー、あ、うん、下がレモン、おいしい。下のまた生地が美味しそうだね。ね、そのパリパリって音がいいね。このね、うん、なんていうの、これ。宅急便が来ましたね。はい。中断しました。じゃあいただきます。柔らか。なんかね、メレンゲなんですよ。マシュマロみたい。うん、ふわふわの。下に来たらレモンの味。おいしい。何時のワイプですか、これは。うん。ね。今日の夜ご飯は。ロールキャベツ。ロールキャベツ。うん、今からしますよ。さよなら。